みんなリベルカーナをよく食い止めてくれた。みんなとまだまだ生きられることが素直に嬉しいよ。だがそうも言っていられない事態になった。私は五鬼団の編纂者が聞いたという歌が気になり、単独でずっと調べていたんだ。私は地殻変動がどうも気になってね、同じく単独で調べていたの。それでようやく歌が聞こえた場所近辺に地殻変動の跡が多いと分かってきたわ。 おいまさかとは思うが、二つの原因が同じなんてことは。大いなる存在、この言葉は古い布に書かれたただの文字かもしれない。だけど手記の主がこう記すだけの理由があったと俺は思うんだ。とにかく私たちだけでは時間が足りない。できうる限りの人手で歌と地殻変動の場所を洗い出したい。うん、二つに共通する事項、これを探り出すことに私も賛成だ。さてお前なら手はずはどうする？そうだな、歌と地殻変動の調査の手伝いは四鬼団のハンターに頼みたいな。それと五鬼団は各地のモンスターの動きに目を光らせてほしいんだ。レイゲーナの時と同じく騒ぎ始めるモンスターがいるかもしれないだろ。なるほど。蚊の存在に触発され、とてつもないものがうごめいている可能性は大いにあり得る。私も先輩の案に賛成です。みんなで手分けして調べます。ここが正念場だな。何かが一つでも欠ければ大いなる存在にはたどり着けないだろう。よし、それじゃあみんな無事戻ってこよう。みんな聞いてくれ、大いなる存在に関して調査結果が出た。では私から。歌が聞こえた場所を調査したところ、とある法則を発見した。これらが歌の聞こえた場所、時間順に示してみよう。バラバラですね。一体どんな法則性が？焦らないで、次に地殻変動の場所を古い順に書いてみるわ。螺旋の形、これって地脈の流れ？なるほど、地脈回廊から放たれるエネルギーに沿って移動しているということか。よし、ここでもう一つダメ押しだ。五鬼団、古竜の調査結果を示してみろ。はい、古竜たちが活発化した場所を記します。すごいぞ、みんなが出した成果だ。調べたところ、地脈の螺旋が描く延長線上、ここよりはるか遠方に島があることが分かった。古竜が騒ぎ出した時期から考え、そこに大いなる存在がいると考えて間違いない。さて、その島に何が待ち構えているかは分からない。現場での的確な判断と即応性も求められる。どうすべきかみんなの意見を聞こう。聞くまでもないだろう。少数精依存なし。じいちゃんの考えに俺も賛成だ。それしかない。よし、
では五機団に島へと向かってもらう。これは希望の星である彼らにしかなせない。先輩、指揮をお願いします。私たちが無事その島から戻れるように。今も続く生態系への影響はいずれ取り返しのつかない結果につながるかもしれない。そうなる前に真実を確かめよう。我々は五機団を全力でサポートする。出発準備を急げ。了解でさ。全てをあんたたちに託すわ。しっかり見てきて、私の代わりに。五機団の調査班は準備ができたら俺のところに来てくれ。よし、それじゃあみんな無事戻ってこよう。気球船に乗りましょう。大いなる存在のもとへ。